道内の日本海側や太平洋側西部では明日にかけて雷を伴う非常に強い風が吹き、海は大しけとなる見込みです。最大瞬間風速は陸上海上ともに35メートルを予想しています。また今日はオホーツク海側でも30メートルの最大瞬間風速が見込まれています。明日午前6時までに予想される24時間降雪量は、多いところで日本海側で60センチ、オホーツク海側で50センチとなっています。気象台は交通障害などに十分注意するよう呼びかけています。